おはようございます。今日は宮崎市内にハロー広島通りがオープンするので一番乗りを狙ってます。一番乗りシリーズはスーパードクター、ひょうきんドクター、高津克也先生の歌、黒川春樹の提供です。スーパードクター、ひょうきんドクター、かっちゃんはいつも。わあ、崩落まんじゅう、朝から行列だ。僕は白が好きです。あ、これだこれだ、着きました。こちらが今日オープンのハロー広島通りです。ハロー広島通りは NTT 西日本宮崎支店敷地にあって、南東商業施設全17店舗のうち本日は8店舗が先行開業します。店舗は全部コンテナです。そしてグルッピーの新しい停留所、ハロー広島通りができました。明日一番グルッピーが発車するようなんで、一番乗りを狙いたいと思います。あ、来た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 、市政100周年で高千穂通り上空を F-15 が通過しました。YouTube 見てたよ、よく見てますよ。ありがとう、もうすぐ必ずアップにしてきます。嬉しい、ありがとうございます。頑張ってくださいよ。ありがとうございます。動画動画動画、ありがとうございます。いいリアクションでね、できましたね、ついに。去年の4月にね、工事始めてやっとオープンにね、みんな喜んでます。賑やかになりますね。ですね、もうなんかね、楽しい場ができてよかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。どうもありがとうございます。開業おめでとうございます。どうぞ。早川一番前に並んでます。あ、手振ってくれた、嬉しい。まもなくオープン、結構並んでます。大丈夫ですか。あ、大丈夫か。入ります。はい、どうも。ここは宮崎発サンフランシスコスタイルのブリトー専門店です。ただタコス1枚もらえます、はい、まずは目の前にあったお店に入ってタコス買いました。いろいろ具材が入ってます。ドンタコスったらドンタコス、ドンタコスったらドンタコス。僕はタコスがどんな食べ物かいまいちよく分かってませんでしたが、こんな食べ物だったんですね。おいしいです。今日オープンするお店初店舗はこんな感じです。ハンバーガー屋さん、パン屋さん、ドーナツ屋さんなどなど。2階に上がってみましょう。この右側の青いショベルカーで工事している場所は2025年2月セブンイレブンがオープン予定です。あ、里芋ラーメンも入るみたいです。ここは宮崎観光ホテル内にあるコーヒーショップグリーンの2号店です。植物に囲まれた癒しの空間です。宮崎の旬を味わえるお花惣菜店、新鮮食材の手作り弁当と惣菜で心温まる美味しさを楽しめます。大山屋5号店、ここは唯一24時間営業の無人販売所、無農薬
体に優しい冷凍餃子など24時間買えます。餃子だこれ。こちらゲズンタイとは本格欧風パンのベーカリー、大塚にある人気パン屋さんがハロー広島通りにも出店です。あとこれと一緒に、はいはい、張り込み中の刑事のようにパンと牛乳買いました。パンもよか、牛乳もよか、2階からの景色もよか。すげえ並んでる。こちら大行列はポラベアドーナツ、こだわりのオリーブオイルを使用した優しい甘さが広がるドーナツです。こちらポピーズはハンバーガーやアイスクリーム、カフェ、クラフトジュース、タコスなどです。店内にはイートインスペースもあります。デザートにマンゴーアイスクリーム買いました。マンゴー、僕シンゴー。ハロー広島通りオープン早々大盛況。さあこちら今日から使用開始のグルッピーの新しいバスの停留所、ハロー広島通り停留所の一番乗りを目指したいと思います。一番乗りシリーズ記念すべき200回目です。2時間半待ってようやくグルッピーが来ました。これここの一番バスですよね、この停留所のね。ありがとうございます。あ、じゃあ乗ります。先まででしたっけ、あとまで42分目。あ、2時間待ってました。2時間待ってました、はい、やりました、ハロー広島通り停留所一番乗りです。ということで一番乗りシリーズが無事に200回を迎えることができました。イエーイ、どんどんどんパフパフ。これも見ていただける皆様のおかげでございます。心より感謝申し上げます。次は201回目指して、えいえい、おーさだはる。